こでもいいかも。あ、そこすげえいい。まだある。まだあるよ。よし。忘れたから。あ、これ下ね。使わないんかな。だってないよ。あれ？どんくらいだ？行った方がいいかな。充電ないって言ってね。待って。これをこう半分に切るのがうちが怖いわ。指
玉ねぎさすがに昆布かも。入れるよ。ちょっとグツグツしてる。ちょっと今わざと強火。早くと。おお。冷めないやもうちょいか。いける？それか。いけるか。お。つまつ。チみ。ータラで溶かしてあるし。うまそう。ルー。あ、うまっ。うん。知らん。いけ。おお。このいないよね。いてもおかしくないよ。すごいね。わお。あ、うまっ。いや。